皆さん、こんにちは。ハーレーで走る首都高走行動画と題して、今回は都心環状線、いわゆる C1 の外回り、左回りの経路一周の動画をご紹介していきます。スタート地点は、箱崎ジャンクションから江戸橋ジャンクションを経由して、都心環状線外回りへ入っていくルートです。今回の動画は、ノーカット、早送りなしでご紹介します。10分ちょっとで一周回れますので、ぜひ、最後までご覧ください。
状線を一周して江戸橋ジャンクションに戻ってきました。ルートは都心環状線を外れて箱崎ジャンクション方面に向かいます。最後までご視聴ありがとうございました。